はい、おはようございます。ともチャンネルです。聞こえてるかな。ちょっとね、カメラの向きはお試しでやっております。カメラのね、位置はサンバイザー、助手席のサンバイザーにつけて撮っております。これがうまくいけばね、これでもいいんですけど、ちょっとスマートフォンで撮ってるので熱暴走が起こり得るかななんて思っておりますけども、まあその辺もね、検証ということで、止まってしまったら残念ということになってしまいますけども、まあ多分出てるんで大丈夫でしょう。今日は電子レンジについて、マック持ってきたな、電子レンジについてお話ししようと思います。あ、マスクは別に風邪じゃないんだけど、なんとなくなんていうの、アレルギー的なものが少し出てきたんで、ちょっとマスクしておりますけども、電子レンジね、いろんな機能あると思うんですよ。いろんな機能ね、それこそね、温めるとか解凍するとかね、それだけじゃなくて、調理なんかにもこういろんな調理の方法が今あると思うんですよ。例えばスチームを使ったね、調理とか、なんかよくわかんない機能がいっぱいある。うちにあるの、まあすごいいっぱい機能あるんですけど、これ買うときにね、お店の人にこういう機能がありますよとかってね、こういろんな説明を受けるわけ、いろんな説明を受けるわけなんですよ。でも説明を受けて、こうイメージだけね膨らませて、こう買うわけなんだけど、いざ買ってみて実際にそれを調理するかというと、まあしないですね。調理をするっていうよりは、やっぱり温めることと解凍することがもうメインでずっと使ってて、それ以外の機能を多分一回も使ったことないんじゃないかなと思うんですよ。で、なんでそうやってね、機能がいっぱいあるのかっていうとね、まあ、高く売れるからなんですよね。電子レンジって基本温めるっていうのが多分メインで使われる機能だと思うんですよ。で、それメインでね、押していくと売りどころがなくなっちゃうんですよね。どれを買っても同じになっちゃうから、だからメーカーの方は、あ、こういうこともできますよ、こういう機能がありますよとね、こういろいろ営業してくるわけなんですよ。で、それもね、聞いてる方にしてみれば、こうイメージでね、あんなこともできんだ、こんなこともできんだ、イメージ先行しちゃって、あー、これ素晴らしい、じゃあ買っちゃおうってなっちゃうわけなんですね。で、うちがその電子、ね、多機能の電子レンジを買った経緯も、まあ同じようなもんですよ。量販店に行ってこう見ていたら、店員が寄ってきてね、この機能がありますよ、こういったものができますよ、お手入れ簡単ですよ、ね、全部今やってないことばっかり説明されて、で、その説明をね、こう受けた時には、まあ買っていろいろやろうと思ったこともあったんでしょうけど、結局やらずじまいね、そのまんま温めるだけとかね、解凍するだけに今至ってますけども、結局いいものを買っても、あ、いいものって言ってるのは、多機能なものをね買っても、使わなかったらね、宝の持ち腐れで、多機能なものほど高いわけなんでね、まあ、これこそ使わないものにお金をねかけるといったところなんじゃないかなと思うんですよ。家電っていうのはね、そもそもが日常の生活の中で使うものなんですよね。で、日常の生活っていうのは毎日同じサイクルで同じことをやるんでね、そこから外れたことをするっていうのはなかなかないと思うんですよ。まあ、趣味でね、料理、まあ、レンジで言えばいろんな料理をするっていう人がねいれば、まあ使うだろうけども、まあ普通の人はね、同じサイクルでやってれば使わないですよね。で、うちの場合は特にレンジの機能、温める機能と、それこそ解凍すること、オーブンなんて一度も使ったことないし、ね、
スチーム機能っていうのがあるんだけど、それも使ったことないんですよ。だからある機能の8割使ってないんじゃないかな。そういうものをね、確か高いお金を出して買ったんですけど、まあやっぱり無駄な、ね、買い物出費になってしまいましたけどね。だ結局のところ、多機能なものっていうのは個人にとって使わない機能がいっぱいあるんですよね。でその多機能なものを、まあ、高い値段で買ってしまって無駄だなということになるというね、まあ、とんでもない結末なんですけれども、なんだあのバカがいるぞ。今3車線ある、この道ね、一番後ろに今ね、この前の車後ろにいたんですよ。で後ろの方からね、一番右の車線までずっと行って、そして抜くために一番右まで行ったと思ったら、今度また戻ってきましたね、これね。やはりおバカな人です。まあいいや。で結局のところ、まあ高いものをね買ったところで使いこなせなければ意味がないということでね、多機能の白家電全否定させていただきます。はい、最後までご視聴ありがとうございました。この動画がよか少しでもね気になってよかったなと思えば、グッドボタン、そしてチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。放送信号を変えます。おしまい。